こいつはごくありふれた街のごく当たり前の家族のごく平凡な生活ぶりを何気なく綴った心温まるヒューマンな物語。嘘じゃないよ。最後まで見てごらん。責任は持たないね。さあ、おつむのネジを緩んでくれ。ライフリなんでこうなっちゃったのか、フィルムを1週間前に戻してみよう。ここから1週間前、さらになんでこうなったのか説明は省いちゃう。電線にかかったお札を取ろうと必死のやっこさん。ここに避難するちゃ死ぬかと思ったち。アニメでよかったね。これからが春巻先生の苦難の道。暑くて死にそうちょ。家に戻るほーい。よいしょっと。こっちから行こう。出られない。トリソー横断不可能ならヒッチハイクだちょ。あっという間に2日。日焼けしてる。どうして1台も止まらないちょ。高速道路だから。なんて言ってる間に3日目だ。ガソリンの味チェン、これは尺だった。水ができたちょ。結構しぶとい先生である。4日目。ここまで生き延びればむしろ立派。少し残ってるちょ。本来缶の投げ捨ては感心しないが、今回は人助けになってる。今日で5日目。鉛筆を見つけて日記をつけることにした。高速道路にはあらゆるものが捨ててあります。今日は段ボールを見つけて家を作りました。トラックのうんちゃんの捨てたコンビニの袋を開けてみると弁当の食い残しがあった。うまかったちょ。1週間経ったね。話はスタートに戻る。なんか声が聞こえねえか。気のせいや。早涼しい図書館行こう。発見されず。この絵見て、疲れた頭を休めてね。
お、ダンボール見っけ。32日も過ぎちゃった。行くぞ。取れそう。パシャー。やったほーい。昨日からこのマットレスが気になってしょうがなかったちょう。本当高速道路って何でも捨ててあるちょう。嬉しいな。春巻先生、本来なら見上げたもんであるが、言い換えればただのバカ。また明日。